どうもこんにちは、元杉です。この時間がやってまいりました、アメカジ居酒屋。はい、ということで今回もアメカジ居酒屋、どうぞよろしくお付き合いください。いただきます。はい、今お風呂から上がってきて、いっぱいやってるとこなんですけれども、今回のお題はですね、苦手なことって得意になるっていうような感じで話していきたいと思うんですけれども、苦手が得意になるってちょっとよく意味わかんないかもしれないんですけれども、僕一応この YouTube で洋服の話を今まで2年ぐらいずっとやらせていただいてるんですけれども、で、もともとですね、僕洋服って全然興味がなかった人間で、どちらかといったらものすごく不得意な分野というかジャンルというか、僕の中ではかなり優先順位が低かったんですよね、洋服に対して。で、なぜYouTube で洋服の話するぐらい洋服が好きになったのかっていうのも、以前話したこともあると思うんですけれども、僕昔って本当にゲーム大好きで、ずっとゲームばっかやってた人間なんですよね。で、どれぐらい好きかっていうと、こんな感じで、全国大会、闘技っていう、昔の全国大会のこのカードなんですけども、これに出場するぐらい本当好きだったんですよね。こんな感じですね。本当どうでもいいことなんですけども、で、もともと洋服全然興味がなかったんですけれども、僕の場合はその身近にすごく洋服にこだわりを持ってるっていうか、好きな人がいて、で、その人にそのきっかけを与えてもらって、で、洋服全然知らないところからとにかくいろいろ調べたり研究して、どうしたらおしゃれになれるんだろうとか、どうしたら洋服の知識を高めれるんだろうとか、いろいろ考えて、で、いつの間にか好きになっての得意なジャンルになったっていうわけなんですけれども、皆さんも結構苦手なものって多いと思うんですけれども、例えば1個前かな、前のアメカジ居酒屋でも話したんですけれども、僕自転車もママチャリにずっと乗ってた人間だったんですけれども、あることがきっかけでママチャリを卒業して、ちゃんとした、ママチャリも別にちゃんとしてる自転車なんですけれども、ちょっとおしゃれって言われるようなジャンルのその自転車を買うまでに至ったんですけれども、で、自転車も最初全然全く知らなかったんですけれども、どうすればなんていうんですか、自分に合ったかっこいい自転車を手に入れるかっていうので、とにかく調べまくって、人に聞きまくって、で、最初はですね、自転車はママチャリからジャイアントっていうクロスバイク、クロスバイクをかじり始めるにはわりかし定番というか、素人にすごくおすすめのブランド、そのジャイアントっていう自転車を、6、7万円ぐらいで買ったのかな、それを。で、それを1、2年乗ってて、で、ある程度時間が経つと、もうよりいいものが欲しくなってくるじゃないですか、やっぱり。で、最終的に今、サーリーっていうアメリカのブランド、自転車のブランドがあるんですけども、それをもう完全に別注というか、フレームから、色から、位置から全部、パーツから、指定して、で、組み立てて、で、それ結構、数十万円ぐらいするような値段になっちゃったんですけども、それを今、好きでよく乗ってるんですけれども、で、こんな感じですね。その最初は、当たり前のことなんですけれども、誰でもその苦手というか、苦手っていうのは全く無知というか、知らないから勝手に苦手意識があるわけで、知ったら実は自分の得意分野だとか自分に合ってたっていうの結構多いと思うんですよ。で、例えばそのサッカーとかバスケとかやって、スポーツやって自分は運動音痴だっていう、そういうのはもちろんあると思うんですけれども、で、他にはですね、これはもう小学校の話なんですけれども、
僕結構太りやすい体質で、太ったり痩せたりをずっと繰り返してる人間なんですけれども、で小学校の時も結構その低学年か中学年ぐらいの時ものすごい太ってて、で走るのももうベリキスっていうか、本当にもう走るの嫌いっていうかもう苦手だったんですよね。でただ小学校4年生ぐらいになった時にサッカー部に入って、でちょうどその J リーグが開幕したというか、そのまあキングカズがすごくこうもうなんすか現役バリバリでやってる時にもうそこが憧れて、でサッカー好きでサッカーやりたいってなって、でサッカーやらしめたんですけども、まあ、サッカーやるにはやっぱりこう足ある程度速くないといけないじゃないですか。なのでとにかく走りまくったんですよね。とにかく走って走って走りまくってたら、気づいたらものすごい痩せてて、クラスの中でも一番足が速くなってたっていうことがあるんですけれども、であとは、まあ、これもサッカーとあとゲームつながりなんですけれども、今流行ってるかわかんないんですけれども、僕がその高校生ぐらいの時からウィーニングイレブンっていうゲームがあって、それめちゃくちゃ流行ってたんですけれども、僕の周りでも。で僕格闘ゲームすごい得意だったんですけれども、サッカーゲームすっごい下手くそで、とにかく苦手だったんですよね。で全くこう苦手で勝てなくてやらなかったんですけども、周りがウィーニングイレブンやってるし僕もやりたいってなってやったんですけれど もう全く勝てなくて、最初もうイライラしてたんですけれども、ただこのなんていうんですか、こう、負けん気が強いというか、もうとにかくもう勝ちたい、もう勝ちたい、勝ちたいという感じで、もう休みの日でも家帰ってからもずっともう引きこもって、ずっとウィニングイレブンやってやってやりまくってたら、気づいたらこう周りにもう負けないぐらい強くなってたとか。で、あとはですね、これはちょっと真面目な話っていうか、僕洋服屋で働いてたんですけれども、その前にも靴屋さんで働いてた時もあって、で僕結構人見知りっていうのもあって、そのなかなかこう人と初対面、特に初対面の人とかとこう話すとすごい緊張しちゃう人間だったんですよね。でただ僕洋服屋で働きたいっていう、こう夢というかそういう希望がもう高校を卒業してからぐらいであって、でただこの人見知りっていうのもあって、初めて喋る人とあんまりこううまく会話ができないっていうのは、まあ、とにかくこうコミュニケーションが不得意だったんですよね。もう仲良くなっちゃえば全然喋るんですけれども、でこれは何とかしないといけないと思って、でその、まあ、僕のその最終的に働きたい理想のお店は本当こじんまりしたこう雰囲気のいいお店で、こうゆっくりお客さんを接客するっていうスタイルが、まあ、僕の想像であったんですけれども、ただいきなりそんなとこ行ってもその知識も何も技術もないし、もううまく接客できないと思うんで、もうあえてもう一番自分が嫌い、もう嫌いって言っていいかな、そのなジャンルのこの販売を選んだんです。それがその大手量販店の靴屋さんだったんですよね。で大手量販店の靴屋さんっていうのは何て言うんですか、そのもうとにかくちょっと見てたらすぐ声かけてくるじゃないですか。もう試着しますかみたいな感じで。で、僕も声かけられるのものすごい嫌いな人間なんですよね。で、ただ、その逆にですよ、もう、あえてそこに、その身をこう投じることによって、こう何か得れるもんがあるんじゃないかっていうので、その田舎からこう何のつてもなく、とりあえず東京行って、その、原宿の靴屋さんの面接いきなり受けて、住むところもまだ決まってない状況で受けて合格して、でもうすぐ住むところを決めて、で向こうに、で東京に上京したらもうすぐ働き始めたんですけれども、まあ、最初本当に苦で、もう嫌で嫌で仕方なかったんですよね、正直なところ。もうとにかくその不特定多数のものすごい数の人接客しないといけないですし、で全て初対面なわけじゃないですか。で基本的にその原宿のそういう観光地っていうか、その外人さんがいたりとか、その田舎から買い物に来る子っていうのも結構多いので、まあ基本的に初対面っていうかね、一元様が多いんですよね。でもうそのもう緊張と、あともう上京したてのそのなんていうんですか、プレッシャーっていうか、もうそういうのもいろいろ混じって本当に辛くて、まあ、きつかったんですけれども、ただその中ででも生きていかないといけないわけじゃないですか。もう上京して一人暮らしで何のつてもないわけですし、ここで働いて
そのお金まず稼がないと死んじゃうじゃないですか、普通に考えて。まあ、その死んじゃうは言い過ぎか、別にもうその時も仕送りとかも全然送ってもらってなくて、本当に自分の力だけでやろうと思ってやってたんで、その貯金貯めて上京したんで、でもうとにかく模索して、もうこのその靴屋さんでできる自分のそのスタイルっていうのを何とか確立しようと思って、どういう風にその声かければうざがられないかとか、そのどういう風に会話したらお客さんも心を開いて、その最終的に靴を買ってくれるかっていうのも、もうものすごい考えて考えて考えまくったんですよね。で気づいたら、そのお店の中でも1、2を争うぐらい販売ができるようになったりもしたんですよね。なので、今回何が言いたいかっていうと、別に何が言いたいっていうものはないんですけれども、苦手が得意になるっていうことは、結構あるなっていうのが、僕の場合は多々あったんで、今回それをお話ししようかなっていう感じで、今回、こういう話をしてみました。すべての人が、こういうの当てはまるわけじゃないと思うんですけれども、僕は一応こんな感じで、生きてきた人間ということで、何かの、参考にしていただければと思います。はい。ということで、今回、アメカジ居酒屋、この辺で終わりたいと思います。また定期的にやっていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。